すごいですね。なんか私はなんかこう告白するような歌だと恥ずかしくなっちゃうタイプなので、そうなんですよ。うん、いやちょっと何聞こうかなと思っていろいろ考えてたんだけどさ。そっか、うん、結構でもなんか冷たい感じがね、なんかあ、よく言われます。うん、キャラですかそれは。設定です。設定ですか、はいはい、本当は優しいんですか。はい、この低体温なのも、うん、あの設定です。設定です。なるほどなるほど、はい、普段楽屋とかでどういうお話を2人で、うん、されてるんですか。普通に恋バナとかもしますね。好きなタイプはとか。あ、これも聞いちゃっていいですかね。はい、どうぞ。好きなタイプってどんなおた、あの、じゃあれなちゃんか。女の子みたいな方が、ちょっと悩った人が好きなんですか。悩った人が好きです。あら、そうなんですか。ジロジロで、色白でもう今にも倒れそうな人みたいな。ちょっと低血圧気味なみたいな。はい、大好きです。で、自分が支えてあげるのが好きです。もう自分が守ってあげたいっていう、はい、うん、自分がおんぶして病院でも連れてってあげるし。あ、そんな感じが好きと、うん、苦労したいタイプとか。あ、苦労したいタイプですね。で、自分で自己満足です、それも。あ、もう尽くしたい、尽くしてるっていうことが、尽くしてる自分も好きみたいな、はい、相手が好きじゃないですね、自分が好きです。はい、まあ、そうね、まあ、なるほどね、なるほどね。そしてじゃあリサさんは。リサさん、私はちょっと強引な人が好きですね。あ、多分レナちゃんと逆なのかなと思います。そうですね、うん、具体的になんかあの年収はどれくらいの年収とか。いえ、ないです。あ、はい、ないんですか。はい、ないです。馬は何頭持ってなきゃいけないとかないんですか。ないです。ない、はい、あ、そうなんだ。あ、そうないですか。もう強い人がいいです。引っ張ってくれるような。そうですね、ついてこいよタイプが好きです。なるほど。デートとかは別にここ行きたいとかそういうのはあれですか。別にラーメン屋さんとかでも。あ、OK です。あ、行ってみたいので。あ、なるほどね、はい、ま、毎回ラーメン屋さん連れて行かれてもちょっとね、まあ、毎回だったらね、庶民的はね、いつも食べてるもんね、うん、行くのも企画ものにしていただいたらね。あ、そこで全部カメラで追っていただいて、はい、お願いします。ちょっと大変だね、お金かかって、はい、ね、はい。そしてあれですね、うん、この最新曲のラブ&ヘイトのキャンペーンで、はいはい、渋谷の CD ショップでマネキンにっていう、はい、なったということなんですけど、これはどういったことでしょうか。よくショーケースにあの衣装を飾ってるマネキンとかが置いてるじゃないですか、うん、ありますね。で、その本物のマネキン、生きたマネキンに私たちがなりまして。なりました。なんで2人でこうじーっとしてるわけですか。じーっとします。じーっとしてます。本当に30分、まあ30分やって30分休憩してみたいな感じ。30分でも大したもんですよ。だってすごい。それをお昼から夜までやってました。はい、3日間、3日間連続で。え、セレブなのに。セレブなのに、初めて聞いた。もう、ま、窓ガラスっていうかその触れない状態になってみたいな。あ、なるほどね、はい、ショーケースの中に完全に入って。うわ、大変だったんじゃないですか。いや、意外に大丈夫でしたね、うん、何月何。私たち結構見せ物にされるのに慣れてるので、はい、見せ物って、はい、久しぶりに聞いた気がします。見せ物、見せしめの系みたい な、 なんか、ね、うん、うん、大丈夫です。そうなんだ。それ夏、夏場ですか。いや、ショーウィンドウは最近ですね、うん、まだ暑い時ですね、はい、なかなかできない体験だから逆にいいですよね、うん、楽しいです。なんかそういうね、はい、変わった感じなんですけれども、それではここでもう一曲おかけしたいんですけれども、うん、どの曲をおかけしましょうか。恋のセオリーを聴いていただきたいなと思います。もう本当のドストレートな恋の曲になっているので、うん、はい、はい、うん、それでは聴いてください、うん、はい、バニラビーンズで恋のセオリー。思い
送りした曲はバニラビーンズで恋のセオリーでした。